諦めた。できた。できました。イエーイ。いただきます。よし。まずキャベツから。味が染みてる。すごい。あんなちょろちょろってかけただけだったのにすごい美味しい。楽ちんでしたね。とっても。包むところ以外は楽ちんでした。そうだね。頑張れ頑張れ。なんだこれ。気合いだもんそこはもう。オッケー。